今回ヒゲットさんが訪れたのは、鈴木伸之です。犬飼敦弘です。契約危ない相棒が来年1月から新木曜ドラマとして放送されることが今朝発表されました。失踪した先輩捜査官の行方を追う公安捜査官を鈴木伸之さん、鈴木さんと同じ女性を探すため偽りの恋人契約を結ぶ暴力団の若頭を犬飼敦弘さんが演じます。ドラマの中では捜査のため偽装恋人として同居生活をする2人。それでは聞いていきたいと思います。ヒゲットさんからこんな質問。こちら、もし誰かと同居するとしたら絶対に譲れないルールは？お風呂場にサウナ用 のプールを置かせてくれ。ただそれめちゃくちゃ場所取るんですよ。だからそれが置いてあるともう洗い場がいっぱいいっぱいになっちゃって、もうこういう感じで洗うしかないんですよ。これどかすんだったら出てってくれ。それぐらいの気持ちです。そして鈴木さん演じる主人公は料理が得意ということで、続いての質問。得意料理は何ですか？まずご飯自炊しますか？僕めちゃめちゃ自炊しますね。だからよく作るな。はいはいはい。犬飼鍋というものがありまして、鍋飼鍋、はい、これは世界で2番目に美味しいんですよ。世界で2番目に2番目に美味しい、2番目に美味しい、僕の食べた中で、あ、これ世界一なんていう鍋を、食べさせてくれた友達のお父さんのレシピを盗んで東京で作ってるんですけど。それ何鍋なんですか、味的には？企業秘密で。企業秘密なんですよ。教えて、気になる。知りたい、気になるところ。